猫のひげの秘密。猫のひげ、ただの飾りじゃないって知ってました？実は、幅のセンサーになっているんです。細い隙間に入れるか、ひげで測れるみたいですね。さらにひげは、暗闇でも障害物を避けられるよう、空気の流れも感じ取れるようにできています。感情表現にも活躍していて、ひげが前に向けば、興味津々、後ろなら、警戒中、と、ひげが教えてくれるんです。猫のひげはまさに高性能多機能型ですね。ちなみにひげは生え変わるので、落ちてたらラッキーアイテムになるかも。